Good morning! 太陽が気持ちいい朝だね。君は今日も幸せかな？ちょっと、なんで？家出は？家出？だって、ウィスにも返信がなかったし。何か送ってくれてたのかい？充電が切れてて。今までどこに？ああ、ごめんね。話は後で。急ぎの用があるんだ。今夜は忘れられない夜にするからね。その後、雲隠れの彼から音沙汰はありまして？あんなやつ、もう知らない。あの？お帰りなさいませ、ひばり様。いかがでしたか？カノ様とのお茶会とお買い物は。これはこれは。ずいぶん楽しんで来られたようで。それくらい普通でしょ。ただい。わっ、お帰りなさい。もうお帰りですか？ええ。あの、その、実はその、今、いろいろありまして。は？間違えました。いろいろないです。本当何もなくて困っちゃうな。まずは部屋で着替えをなさってくださいね。
ですよ。着替え大事。お願いします。さあ参りましょう。ちょっと待ってたぜ、お嬢。お楽しみの始まりだな。それじゃあ始めようか。楽しい楽しい。ね。まずは謝らせてほしい。俺はひばりさんの言う通り、普通の女の子が喜ぶことしか考えず、君自身を見ていなかった。俺の自己満足を押し付けて申し訳なかった。これからは君自身と向き合いたい。だから挽回のチャンスをくれないか。挽回のチャンス？というわけで、ここからは俺らが仕切らせてもらうぜ。さあ、いらっしゃい。一夜限りの夢の店、ビストロ一夜へようこそ。この店では、たった一人の女の子のために、彼女が本当に食べたいと思う料理を、一夜シェフがご提供します。でしょ？はあ、任せてくれ。腕によりをかけて最高の晩餐にしてみせる。うわあ、すごい。ね、すごいですよね。ええ。さて、本日のお客様、オーダーは？ここは君が本当に食べたいと思う料理を何でも出してくれる魔法の店なんだよ。だから素直な気持ちをそのまま言って。和食がいい。ごく普通の
一般的な、気取ってなくて平凡で、でも温かい家庭料理でお腹をいっぱいにしたい。オーダー、ひばりさん好みの和食コース。オーケー、期待しててくれ。あいつはとんでもねえキザでアホで勘違いしまくりの格好つき野郎だ。お嬢もそう思うだろう。けどな、あれで結構必死に考えてる。だから今日だけはあいつのことちゃんと見ててやってくれ。これは肉じゃが、少し甘めにしてみたんだ。こっちはカレイの煮付けと茶碗蒸し、ひじきの煮物に味噌汁の具は豆腐とわかめ。どうぞ召し上がれ。いただきます。いただきます。ひばりちゃん幸せそう。おかわり。ひばりさんは、お願いします。どうぞ。ありがとこれ。
食べてみてくれないかな。君の懐かしい味になってるかな。どうして？実は大福の件で君が部屋を出て行った後、春日君から澄子さんのことを聞いてね。君は彼女の家庭料理が大好きで、それで育ったようなものだって。それで澄子さんに会えるよう春日君に頼んだんだ。君の好きな味を教えてほしくて。それで帰ってこなかったの？本当にいろいろ教わってきたよ。料理のことも君のことも。短い期間で澄子さんから習うのは大変だったでしょ？これくらいのこと当然だよ。君の心を傷つけた罪は重いからね。でも今日喜んでもらえて幸せだよ。俺の方こそありがとう。俺は女の子を喜ばせる方法ならいくらでも知っている自信がある。でも今喜んでほしいのは君で、俺が君に喜んでもらう方法はこれしか思いつかなかったんだ。だから喜んでもらえて本当によかった。私こそごめんなさい。ちゃんと自分のことを伝えもしないで見よう張って怒ってごめんなさい。あ、そんな。ひばりさんは何も悪くないさ。俺が勝手に。まあまあまあ。あ、じゃあキスしてやれ。は？男がここまでやってんだぜ。褒美くらいやっても罰は当たんねえよ。まあ、一夜も頑張ったしね。今回だけなら。キスって、
キス？キスですか？うせえ。ガクガク痛い。いいだろお嬢、お前も粋な女ってとこ見せてやれよ。タイガー、そんな無理強いは。彼女だって困っているようだし。一夜お嬢にキスしてほしくねえのかよ。それはもちろんしてもらえるのなら。わかった。する。え？キス、するって言ったの？いいからかがんで。届かない。ああ、じゃあやっちまい。口じゃないですよね、ほっぺたですよね、ねえ。二人とも騒ぎすぎ。それじゃ彼女も緊張しちゃうでしょ。お姫様のキスはどんな味がするのかな？本当にするの？君の心はもう俺のものだよ。何を見ないでよ。よし！もう知らない。さあ、甘い口づけの時間だ。あの、ひばりさん？無理にとは。黙ってて。ヒューヒュー、お嬢やるな。はわかわいい。何か言ってよ。まるでマシュマロにキスされたようだったよ。
なんて柔らかな唇、甘い吐息。このキスは俺の一生の宝物だよ。俺にどうか抱きしめさせてくれ。ひばりさん、ひばりさん、おかわりは？いただくわ。はい、お待たせ。ありがとう。美味しいかい、俺の愛しい人。頬を膨らませて美味しそうに食事をする君に俺はイチコロだよ。愛のメッセージ受け取ってくれたかな。っておい、イチヤ、お前肉じゃがどんだけ作ってんだよ。すまない、なかなかうまくいかなくて。いいじゃないですか、豚の生姜焼きも風呂吹き大根も切り干し大根も豚の角煮も全部おいしい。練習打ったって組み合わせ考えろ。うん、いいか。羊くんに胃腸薬もらったら、僕はもう食べないけど。もう、大賀さんいつもちゃんと食べないからそういうことになるんですよ。まあね。
年成長期のお前と一緒にすんな。一夜、この貸しは高くつくぞ。覚えとけよ。わかっているさ。でも一夜さん、お料理上手なのに和食が苦手って意外ですよね。おしゃれな料理より簡単そうなのに。俺にだって得意なものとそうじゃないものがあるんだ。もういいだろう、その話は。和食は奥が深いんだよ。一朝一夕で習得できるものではなくて、出汁の取り方一つとってもいろいろと。女に受けねえからだろ。え？そうなんですか、一夜さん。ダメだよ、ナユタ。心の傷はえぐると後になる。でも、なんで和食が女性に受けないの？日本食って海外では人気高いのに。日本じゃ女が男の胃袋をつかむのは和食って言われてんだよ。定番は肉じゃが。それを男が自分よりうまく作ってみろ。なんつうか恐怖だろう。変に追い込まれた気すんじゃねえか。ああ。それでね。頼む、ひばりさんには言わないでくれ。どうしよっかな。うわあ、タイガさんの意地悪。ふんなこと言ってると、ナユタには明日の牛丼食わせねえぞ。牛丼食べたいです。何ですか、なんで牛丼食べられるんですか。あ、まさか。はそうだ、一夜、お前には明日の昼飯、牛丼を作ってもらう。それじゃ僕はポテトグラタンにしよっと。え、好きなの言っていいんですか。じゃあ俺は焼きそばとオムライスとコロッケ。ちょっと待ってくれ。俺の料理はひばりさんのためだけに。僕口が滑りそう。借りは返せよ。あとエビフライ。わかったよ。ただし、ひばりさんには絶対に内緒にしてくれよ。おお。なんだ今の間は。もうわかったってば。しつ
こい男は嫌われんぞ。ああ、明日楽しみだな。絶対にだからな。